はい、本日はですね、ノースフェイスのこちらのエコバッグを紹介していきたいなというふうに思います。でですね、まあ、正式名称がちょっと今はわからないので、この下におそらく出てるでしょうという感じになってて、まあ、これを紹介していく流れにはなるんですが、僕は7月の1日から有料化がレジ袋始まったと思うんですけど、それまではエコバッグなんかいらんやんとかって思ってたんですけど、まあ、実際買い物行くとかスーパー行くってなったら、ちゃんとカバン持って行くし、別にエコバッグってちっちゃくする必要あるとかって思ってたんですけど、7月1日過ぎてからこれめちゃくちゃいるやんと思って、それこそちょっとコンビニ行こうと思って行ったりとかして、まあ、コーヒー買って、あ、ちょっとチョコも買っとこう、あ、ポテチも買っとこうと思った瞬間にもう袋がいる状態になっちゃうんですよ。で、全然気づかんと普通にレジ行ったら、有料ですけどいかがされますかって言われて、結局5円とか3円とか2円とか取られるみたいな感じになってて、まあ、金額は大したことないんですけど、結局チリ積もっていったら結構長くなるじゃないですか。で、多分僕と同じような感じで、あ、そうそう、コンビニそんなあってんとか、あとそれこそ薬局でそんなあってんとかっていう感じで、もともと買い物行くつもりじゃなかったけど、ようよう考えて行ったら結局エコバッグいるやんみたいなんてあると思うので、まあ、リュックの中に掘り込んどきたいとか、あとカバンの中に掘り込んどきたいという方もいらっしゃると思うので、まあ、今回急遽慌てて買ってレビューしていくということになってるんですが、まあ、僕どうせこういうのレビューするんやったら、まあ、アウトドア系がいいやろということで、まあ、ノースフェイスを買ったっていうことになってて、まあ、実際これを使って薬局とか行ったりとかしてみたんですけど、まあ、どこが使い勝手いいとかどこが使い勝手悪いとか、まあ、その辺とかもちょっとどんな感じかなと思って、まあ、使ってみたりもしたんで、まあ、その辺とかお話していきたいなというふうには思いますが、まあ、今日もいつも通りですね、お話しする内容としては、これまあリュックなんで、あ、リュックじゃない、エコバッグなんで、大きさですね、どれぐらい入るのかっていうのをまず見てもらって、で、その次にやっぱりアウトドアのブランドが出してるエコバッグやから、アウトドアらしいところもちょっとあるんですよね。だからそういうところの特徴みたいな話をして、で、次にデメリットみたいなところの話をして、最後におすすめの方という感じで話をしていきたいなと思うんですが、まあ、エコバッグおすすめの方がおるんかどうかちょっとわかりますけど、まあ、そういうところの話をしていきたいなというふうに思うんですが、まず最初に容量ですよね。容量がこれがですね、まあ普通にパッて見てもらったら結構シンプルな感じで、まあ、トートバッグ型というか、こういう紐がついてて、で、まあ四角っぽい感じの見た目で、裏側は何もロゴがないと、だから表にノースフェイスあるだけっていう感じになってるので、まあ結構シンプルなんですけど、まあ、容量自体がですね、表記は26リットルという表記になってるので、まあ、大体皆さんのリュックとかとあんまり変わらんぐらいの、まあ、容量の大きさになってるという感じになってるので、まあ、実際どれぐらい入るか見ていきたいなというふうに思います。で、今この目の前にですね、スーパーで買いそうなものっていうのがあるので入れていきたいなと思うんですけど、まあ、まず料理される方やったらこれが必要ですよね。そう、本みりんということで、まあ、これは料理には必ずいるでしょうということになってて、まあ、まず入れていきますね。で、次にやっぱり日本人ならこれでしょうということで、醤油ですよね。で、醤油はこれは入れないとやっぱ味を整えたりとか、味の足し算ですよねっていうのをやっていくのに必要だと思うので、まあ、僕はインスタントしか作らないのでこんなによくわかりませんが、こんなに入れてみたりとか、あとはやっぱ男子の味方、マルちゃん製麺ということで、これ5食入りなんですけど安いんですよね。だから味がどうこうっていうよりも安さを求める、だから質を求める人より量を求める人っていうのにはぴったりのラーメンということになってるので、まあ、ほんま好きな、僕が好きなやつはスッキャネンってやつが一番好きなんですけど、ちょっとスッキャネンが安くなってない時はもうこのマルちゃん製麺で腹を満たさせていただいているという感じになってるので、これも入れておくということになってて、で、次がですね、これは嫁の好きなポップコーンですね。ポップコーンの電子レンジでチンするやつがあるんですけど、まあ、これが2袋あるということになってるので、映画を2本見れますよね。これで1本見て、やっぱりポップコーンもうちょい足りんなと思ったらもう1本やるっていうこともできるので、まあ、これも入れておこうということと、あと次がカルディで言ったコーヒーですよね。やっぱりカルディといえばコーヒーというイメージがあるので、まあ、こういうイタリアンローストコーヒーというのがありますね。はい。で、次が、僕よく貧血でクラクラするので鉄分が必要ということになってますので、まあ、こういった鉄分も入れとこうということになっておりますということになってて、まあ、これぐらい入れると結構な容量にもなってるということになってるので、まあ、イメージとしてはですね、スーパーでもらう袋の大きいやつってあると思うんですよ。で、大きいやつを何枚か2枚とか3枚もらって入れていくと思うんですけど、それと同じぐらいの大きさですね。だから、まあ、これぐらいで結構な、まあ、パンパンまでいかないんですけど、まあまあ入ってるなっていう感じで、まあ、隙間とかは若干あるんで、こういう隙間とかにパスタ放り込んだりとか、レタス放り込んだりとか、えのき放り込んだりとかもできるんですけど、まあ、それで満パンになってくるかなというような感じになってるので、まあ、例えば4人家族とかの1週間分の食事とかは多分絶対入らないと思いますし、まあ、適正サイズとしては多分2人同棲とか、あとまあ夫婦とか
まあ、そういう方の買い物であれば入ると思いますし、あと一人でパッて買い物した時とかに入れる分やったら全然問題ないと思うんですけど、まあ、サイズ感26リットルといったらこれぐらいの大きさかなという感じでは思います。まあ、なので我が家がよく行ってるスーパーでいうとこれは5円の袋レベルという感じですね。まあ、ちょうどそれと同じような大きさという感じにはなっておりますということ で次がですね、まあ、コンパクトになるということなんですけど、まあ、どれぐらいコンパクトになるんかっていうのがエコバッグでは大事な部分になってくると思うので、まあ、そういうふうに話しながらこれをいろいろ出していくんですけども、まあ、コンパクトになるんですが、これがですね、まあ、外見は結構シンプルなんですけど、この中にポケットみたいなのがあるんですよね。でこの中のポケットをひっくり返してあげるとここにロゴが入ってて、いかにもこれ袋っぽいと思うんですけど、まあ、これはあの取り外しとかできなくてもひっついてるタイプになってて、まあ、常にこう中に収納されてるんですけど、要はここに全部掘り込んでいくということになってて、どういう感じで掘り込んでいくかというとガッサーと入れていくんですけど、ちょっと今から入れていきますね。こういう感じでガッサーと入れていってあげれば、まあ、こんな感じでちっちゃくなるので、まあ、本当に大きさとしてはスマホぐらいの大きさなんですよね。まあ、僕ちょうどこれ今 iPhone X があるんですけど、本当に iPhone X と同じぐらいっていうことは iPhone XS とも同じぐらいになってくるやろうし、 iPhone11 とも同じぐらいになってくれるし、 iPhone11 Pro とも同じような大きさっていう感じのがこのエコバッグということになっております。まあ、なのでリュックとかに掘り込むんやったら全然その隙間とかにギュッギュッて押し込んであげれば全然入ると思いますし、あと車とかやったらダッシュボード開けたところとかにパーン掘り込んでおいてあげれば、まあ、邪魔にならないぐらいの大きさかなという感じでは思いますね。まあ、エコバッグでちっちゃくならへんって言ったらちょっとやばいじゃないですか。だからまあちっちゃくなって、なおかつこういう紐とかがあるので、例えばカラビナとかにひっつけてあったりとかして、カラビナで当てますよねっていうふうにひっつけてリュックとかにかけるっていうこともできるし、例えば玄関とかやったら玄関の引っ掛けるところにこうやって置いといてあげれば、買い物行くときにピュッて取っていったりもできるというような感じになってるんかなというふうには思います。で次は重さってことなんですけど、これやっぱエコバッグってコンパクトで軽いって正義じゃないですか。だからまあどれぐらいの重さなんかなということなんですが、これがですね 93g っていうことになってて、ちょうど周りで犬が見当たらなかったんですけど、 iPhone の半分ぐらいですね。 iPhone で 180g ぐらいだったんで、これの iPhone の半分ぐらいやし、なんやったらAirPods が 48g ぐらいやったんで、 AirPods の倍ぐらいっていう一番分かりにくい説明になったんですけど、まあ何しか軽いということになっているので、まあ、こんな感じで軽い感じになっております。そして次の特徴がですね、まあ、他のエコバッグとやっぱ違う部分になってくるかなと思うんですけど、やっぱりこういうアウトドア のエコバッグになっているので、生地がですねリップストップナイロンという生地を使ってあるんですね。でこれはアウトドアのキャンプとかでよく見られるような生地になっているんですけど、パッてよく見てみたらこう格子状にこうなんか柄というか網目があるんですけど、まあそれのおかげで要はこうやって引き裂いたりとかして、例えばピュッて破れたりした時にもビリビリビリって破れないように、その格子でストップしてくれてるような仕様になってるので、強度があるというような生地がリップストップナイロンというんですけど、まあ、それが採用されてるというのがいかにもアウトドアらしいと思うんですけど、やっぱりキャンプとかで使われてる技術とかもこういうところに掘り込まれてるっていうところになってるので、例えばちょっと重い荷物入れたってなったとしても破れたりとかはしにくいですし、さらにどっかパッて穴が開いたとしてもそこからビリビリビリって破れていかないようような設計になっているというところが、まあ、ノースフェイスらしいというかアウトドアブランドらしい生地を採用しているなという感じにはなってます。でさらにですね、この底の部分っていうのがですね、二重で生地が使われているので、まあ、より強度が高い。一番ここって多分重心がかかるじゃないですか。要はペットボトル入れたりとか、まあ、さっきの荷物じゃないけどバーっていっぱい入れたら下にこう重心でかかってくるから、まあ、ここが一番強度が必要なんで、ここは二重の生地が採用されているという感じになっておりますので、まあ、そういったところまで考えられているようなカバンかなという感じでは思います。そして次がですね、まあ、これ地味に嬉しいかなと思うんですけど、これジップついてるんですよね。でエコバッグって安ければ安いほどもちろんいいものもあると思うんですけど、こういうジップがなかったりとかボタンだけで止めるとかっていうのってポロッと落ちたりとかする可能性はあると思うんですけど、まあ、こういうふうにジップがついてるっていうことで中のものがこう反対になってもひっくり返っても落ちないですし、まあ、しっかりこうやって飛び出さないような設計になってるっていうところもまあまあありがたいかなという感じでは思いますね。そして1箇所だけポケットというか、まあ、小物入れみたいなところがあって、まあ、それがですねこうジップを閉めるじゃないですか。こうビューってジップ閉めましたって言ったら、このジップの閉めた横のところにもう一個ジップが、ちっちゃいジップがあって、まあ、ここは何かっていうと、例えば財布とか入れるような場所になってるので、まあ、こういったちっちゃい財布ってあるじゃないですか。なんか L 字ファスナーみたいな、こういうのやったら全然ピューンって入ったりもできますし、あと何やったらもう現金をそのまま千円札が掘り込んだりしてもいいと思うんですけど、まあ、とにかく長財布とかは入るような大きさではないんですけど、これぐらいのちっちゃい財布であればスポッて入っちゃうような大きさのポケットがあるので、まあ、買い物する時とかはこういうのを入れた状態でこうやって入れて買い物してもいいかなという感じになっております。まあ、以上がちょっとアウトドアらしい部分っていうか、まあ、この
エコバッグならではの部分やと思うんですけど、まあ、次にデメリットっていうところで言うと、やっぱり容量がですね、そんなバカでかい感じじゃないので、まあ、26リットルなんで、本当にバカでかいやつ探してはる方とかやったら、多分他のやつがいいかなというふうに思うんですけど、まあ、その辺があくまでもこれは個人向きというか、例えば4人5人家族でも、例えばお父さんが使うようなエコバッグとかっていう感じになってくるかなと思うので、まあ、個人向きとか2人向きぐらいのサイズ感っていうところが、まあ、あんまり主婦の方には求められへんぐらいのサイズ感かなというふうに思います。まあ、なのでサイズ展開としてもですね、一応確かこれこの大きさしかないんですよね。だからもう一個大きいサイズとかもう一個ちっちゃいサイズがあればいいと思うんですけど、サイズが確かこのワンサイズやったと思うので、まあ、サイズ展開が、まあ、もう一個大きくてもいいんかなという感じでは思いました。まあ、そしておすすめの人っていうところになってるかなと思うんですけど、これずっとみりんが映ってるんですか？ここ映ってるな。ちょっと生そこ紙に、まあ、次醤油が映ってるな。直してきますね。はい、ということで、あ、次マルちゃん製麺が映ってるな。直してきますね。はい、ということになってですね、まあ、おすすめの人がどんな人なんかっていうところだと思うんですけど、おすすめの人は先ほども言ってみたいに、やっぱ1人で使うとか2人で使うぐらいだったら全然いいと思いますし、あと例えば何人家族とかおっても車の中に掘り込んどくとか、あと普段から使ってるリュックがずっと一緒、例えば月曜日から金曜日まで毎日同じリュック使ってる方とかであれば、こういうの1個ポンって入れといてあげれば、まあ、緊急で買い物するとか緊急で何か買わなあかんってなった時に、あ、そういやリュックの中に掘り込んでたと思って、こういうの使えたりすると思いますし、普段リュックとか持っててもそれって仕事用の荷物が全部埋まってるじゃないですか。だからあんま隙間がなかったりすると思うので、こういうのってちっちゃくなるので、まあ、それだけ入れておけば、まあ、無駄に5円を払わんでいいというか、ちゃんと環境のことを考えれてる人というか、まあ、そういう感じになってると思いますので、まあ、値段はですね、これ確か5000円とか6000円ぐらいしたと思うので、まあまあ高いのは高いと思うんですけど、まあ、その分丈夫であったりジップがついてたり小銭入れるとこがあったりするっていうことなんで、まあ、ノースフェイスがお好きな方とか、あとアウトドアブランドがお好きな方とかは、まあ、いいんじゃないかなという感じではなっております。まあ、それとあと僕個人的にこれいいなと思ったのが、最初の方の説明でも言ったみたいに、この収納が楽なんですよね。だから収納がもうこれ多分ほんまに5秒ぐらいでできるんですよね。ちょっと一回やりますね。よーいスタート、1、2、3、4、5みたいな感じでできるので、まあ、ちょっと今ドヤ顔しちゃったんですけど、まあ、こんな感じでできるので、まあ、そう言いながら今の間に閉めるという感じなんですけどね。まあ、こういう感じで収納が楽なんで、僕みたいに結構めんどくさい方とかでも、まあまあ、楽ちんで収納できるので、いちいち綺麗に畳んで、で畳んで直していくみたいなんじゃなくて、もうクシャクシャってやってもうパーンと掘り込んどけるので、まあ、この辺はいいんかなという感じで思いました。はい、ということになっておりますので、本日はですね、ノースフェイスのフライウェイトトートバッグってここに書いてたんですけど、読みましたね、フライウェイトトートバッグの紹介をしてみたという動画になってます。また別動画でお会いしましょう。ありがとうございました。